ご視聴いただきありがとうございます。ライセンスサービスです。仮免学科試験の学習動画の更新版です。他の学習用動画と同様に、イラストやアニメーションで難解な交通ルールの意味を分かりやすく解説しています。仮免試験だけでなく、本免試験を受験される方にとってもお役に立てていただけると思いますので、最後までご視聴してくださいね。それでは始めます。問題1。前方の信号が黄色の時は、停止位置から先に進んではならないが、信号が黄色に変わった時に停止位置に近づいていて、安全に停止することができない時は、そのまま進むことができる。答えは、丸です。黄色の信号の意味は、原則として赤色の信号と同じ意味で、車や路面電車は停止位置から先に進んではいけないことを表しています。しかし、黄色に変わった時に停止位置に近づいていて、安全に停止することができない時は、例外としてそのまま進むことができます。この場合の安全に停止できない時とは、停止することにより急ブレーキになって、後続車に追突される恐れのある時、スリップや二輪車の転倒などの危険のある時、同乗者に危険を与える恐れのある時などの場合です。なお、黄色の信号は注意して進むことができるという意味ではありませんのでご注意ください。他の交通に注意して進むことができる信号は黄色の点滅信号です。黄色の点滅信号は歩行者、遠隔操作型小型車、車や路面電車が他の交通に注意して進むことができます。問題2。交差点やその付近を走行中、緊急自動車が近づいてきたときは、交差点を避けて道路の左側により、徐行して進路を譲らなければならない。答えは、×です。車は、交差点やその付近で緊急自動車が近づいてきたときは、徐行して進路を譲るのではなく、一時停止して譲らなければなりません。交差点付近で緊急自動車の進路を妨げないように、交差点を避けて道路の左側によって一時停止します。ただし、近くに交差点のない場所で緊急自動車が近づいてきたときは、一時停止の義務はないので、道路の左側に寄せて進みながら譲ることができます。なお、一方通行の道路では、左側に寄るとかえって緊急自動車の邪魔になるときは、道路の右側に寄って譲ります。この場合ももちろん、交差点や交差点付近で譲るときは、交差点を避けて一時停止しなければなりません。問題3。歩行者のそばを通行するときは、安全な間隔を空けるか徐行しなければならないが、歩行者が歩道や路側帯を通行しているときは、その必要はない。答えは、×です。歩行者が歩道や路側帯を通行している場合でも、歩行者のそばを通行するときは、安全な間隔を空けるか徐行しなければなりません。歩道や路側帯のない道路を通行している歩行者に限らず、歩道や路側帯を通行している場合でも、急にふらついたり道路を横断しようとするかもしれないので、歩行者の予測できない行動に備えて、安全な間隔を空けるか徐行しなければなりません。なお、安全な間隔を空けるか徐行しなければならないとは、原則として安全な間隔を空けて通行します。しかし、安全な間隔を空けることができないときは、徐行しなければならないという意味です。したがって、安全な間隔を空けることができるときは、徐行しないで通行することができます。問題4。横断歩道の手前で止まっている車のそばを通るときは、歩行者などの飛び出しに注意して、徐行して通行しなければならない。答えは、×です。車は、横断歩道や自転車横断帯の手前に停止している車があるときに、そのそばを通って前方に出る前は、徐行ではなく、一時停止をしなければなりません。その横断歩道などの手前に停止している車は、歩行者などが横断しようとしているために停止しているかもしれないので、一時停止をして安全を確かめて通行します。この場合、歩行者などが横断している場合は、そのまま一時停止して歩行者などに道を譲ります。
なお、この場合の一時停止は、横断歩道とその手前に止まっている車の交通状況から横断しようとする歩行者がいることを想定して道を譲るためのものなので、信号機のある横断歩道の場合、信号によって歩行者が横断できないときは、横断歩道の手前に停止している車があるときでも一時停止の必要はありません。ただし、このような問題文の場合、横断歩道などの手前に停止車両があるときの原則を問われているものなので、信号機がある場合の例外規定を除いて回答するようにしましょう。問題5、追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止の標識と右向きの赤色の矢印の補助標識が示されていたので、その標識を過ぎてから中央線をはみ出して追い越した。答えは×です。この問題は問題文に示された標識のある道路で運転者の判断した行動が適切か不適切かを問われています。問題文に示されている標識の一つは追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止の本標識です。そしてこの標識と同じ意味を示す表示が黄色の実線の中央線です。この標識や表示の意味は、道路の中央や中央線があるときはその中央線をはみ出して追い越しをしてはいけないことです。ただし、この標識を設ける目的は追い越し行為そのものを禁止することではなく、中央線などをはみ出して追い越しをすることによる対向車との衝突事故を防止することなので、はみ出さなければ追い越しをすることができます。また、中央線などをはみ出して追い越しをすることができない前方の追い越される車の対象は、自動車や一般原動機付き自転車はもちろん、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越す場合であっても、はみ出して追い越しをしてはいけないことにご注意ください。ちなみに、この標識と間違いやすい標識に、追い越し禁止の標識があります。追い越し禁止の標識は、追い越し禁止の文字のある補助標識がついたものです。この標識のある場所では、追い越し行為そのものが禁止されているので、中央線をはみ出してもはみ出さなくても追い越しが禁止されています。ただし、追い越ししてはいけない前の車は、自動車と一般原動機付き自転車ですので、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越すことはできます。この2つの標識の違いも大切ですので、覚えておきましょう。それでは話を戻します。問題文に示されているもう一つの標識の右向きの赤色の矢印の標識は補助標識の始まりです。この標識は本標識の示す意味が始まることを補足しています。つまり、追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止の標識の意味がここから始まることを示しています。このような標識の意味から、はみ出し追い越しの禁止がここから始まることを示しているので、その標識を過ぎると中央線をはみ出して追い越しをすることはできません。最後に、終わりの意味を示す補助標識も覚えておきましょう。この矢印の方向が左を向いている場合です。この場合は、この補助標識のある場所で本標識の意味が終わることを示しています。この他にも、始まりを示す補助標識には、ここからなどのように文字で示すものがあったり、終わりの標識には、ここまでの文字やこのような補助標識もあります。なお、区間内を示す補助標識はこちらです。補助標識の始まりと終わりは大切ですので、間違えないように覚えておきましょう。問題6。交代するときの合図は、徐行か停止をするときと同じで、これらの行為をしようとするときに合図をする。答えは○です。交代するときの合図をする時期は、交代しようとするときに合図をします。徐行や停止をするときの合図も同じで、徐行や停止をしようとするときに合図をします。交代や徐行と停止を他の車や歩行者に知らせるための合図の時期は、30メートル手前や3秒前などのようにあらかじめするのではなく、それぞれの行為を今からしようとするときに合図をします。それに対して、右折するときや左折するとき、転回するときの合図をする場所は、右左折や転回をしようとする場所から30メートル手前でします。
この場合の合図は、他の車や歩行者に右左折などをしようとする特定の場所を知らせて、その場所までに速度を落としたり止まったりすることを伝えたいので、あらかじめ30メートル手前の距離で知らせて注意を促します。また、同じ方向に進みながら進路を変える時の合図をする時期は、進路を変えようとする時の約3秒前です。この場合の合図は、他の車や歩行者に進路変更の意思をあらかじめ知らせて、注意を促したり意思疎通を図るための時間として、約3秒前にします。このように、それぞれの合図の目的や知らせたい内容に応じて、合図をする距離や時間などが定められています。問題7。車両通行止めの標識がある道路でも、自転車に乗って通行することはできる。答えは、×です。車両通行止めの標識のある道路では、自転車は通行できません。車両通行止めの標識は、自動車、原動機付き自転車、軽車両が通行できないことを示しています。そして、自転車は軽車両なので通行できません。ただし、2輪または3輪の自転車の場合、その自転車から降りて押して歩けば歩行者として扱われるので、通行することができます。なお、軽車両を総排気量 660cc 以下の普通自動車、いわゆる軽自動車をイメージされることがあるかもしれませんが、軽自動車ではありません。軽車両とは、自転車や荷車などのことで、人や動物の力や他の車に牽引されて運転する車を言います。問題8。交通整理の行われていない交差点では左方車が優先なので、明らかに広い道路を通行している二輪車でも、交差道路を左方から進んでくる普通車の通行を妨げてはならない。答えは、×です。交通整理の行われていない交差点では、交差道路が明らかに広い場合は、交差道路を通行する車や路面電車の近づいてくる方向に関係なく、徐行するとともに、その通行を妨げてはいけません。この問題の場合、たとえ普通車が左方から進入し、二輪車が右方から進入している関係であっても、二輪車は明らかに広い交差道路を通行していたので、右方左方に関係なく、普通車が二輪車の通行を妨げてはいけません。左方から近づいてくる車の通行を妨げてはいけない場合は、交通整理が行われていない道幅が同じような道路の交差点の場合です。問題9。運転者が危険を感じてブレーキをかけたとき、車のブレーキが効き始めてから車が停止するまでの間に走る距離を制動距離という。答えは、○です。車のブレーキが効き始めてから停止するまでの間に車が走る距離を制動距離と言います。また、車が停止するときに必要な距離の名前は次のように呼ばれていますので覚えておきましょう。運転者が危険を感じてからブレーキをかけ、ブレーキが実際に効き始めるまでの間に車が走る距離を空走距離と言い、実際にブレーキが効き始めてから停止するまでの間に車が走る距離を制動距離と言います。そして運転者が危険を感じてから完全に停止するまでの間に車が走る距離を停止距離と言います。問題10。運転免許は第1種運転免許、第2種運転免許、原付免許の3種に区分されている。答えは×です。運転免許の区分は、自動車や一般原動機付き自転車を運転する場合に必要な第1種運転免許、タクシーやバスなどの旅客自動車を旅客運送のため運転する場合などに必要な第2種運転免許、そして運転の練習や試験などのために大型自動車、中型自動車、準中型自動車、普通自動車を運転する場合に必要な仮運転免許の3種に分けられています。原付免許は運転免許の区分の一つではありません。原付免許は第1種運転免許の種類の一つです。なお、それぞれの免許の区分には次の種類があります。第1種運転免許には大型免許、中型免許、準中型免許、普通免許、
大型特殊免許、大型二輪免許、普通二輪免許、小型特殊免許、原付免許、牽引免許の10種類あります。第二種運転免許には、大型第二種免許、中型第二種免許、普通第二種免許、大型特殊第二種免許、牽引第二種免許の5種類あります。仮運転免許には、大型仮免許、中型仮免許、準中型仮免許、普通仮免許の4種類あります。ご参考としてくださいね。問題11。車は道路の状態や他の交通に関係なく、道路の中央や中央線があるときは、その中央線から右の部分にはみ出して通行することは禁止されている。答えは×です。車は原則として道路の中央から左の部分や中央線があるときは、その中央線から左の部分を通行しなければなりません。しかし、道路の状態や交通規制、他の交通の状況によっては、道路の中央から右の部分にはみ出して通行することができます。例えば、道路が一方通行となっているときは、通行する車の進行方向が同じなので、対向車がなく、対向車との行き違いを前提とした左側通行の原則に従う必要はありません。そのため、道路の中央から右側部分も通行することができます。その他、道路の中央から右側にはみ出して通行することができる場合として、道路工事などをしているとき、道路の道幅が狭いときで左側部分だけでは通行できないとき、道路の左側部分の幅が6メートル未満の見通しの良い道路で、他の車を追い越そうとするときなどがあります。ただし、一方通行の道路は、そのはみ出し方に制限はありませんが、その他の場合は対向車があるので、はみ出し方ができるだけ少なくなるようにしなければなりません。問題12。青地に白の矢印の標識は、車が前方の信号が赤色や黄色であっても、歩行者など周りの交通に注意しながら左折できることを示している。答えは×です。青地に白の矢印の標識は一方通行を示す標識です。この標識のある場所では、車は矢印の示す方向の反対方向には通行できないことを示しています。そして、信号が赤色や黄色であっても、歩行者など周りの交通に注意しながら左折することができるのは、左折化の表示板である白地に青の左向きの表示板です。この左折化の表示板が道路の左端などに設置されているときは、信号機や警察官などの手信号が赤色や黄色を表示しているときであっても、周りの交通に注意しながら左折することができます。つまり、信号などに関係なく、常に左折することができます。ただし、信号に従って横断している歩行者や特定原付と自転車の通行を妨げてはいけません。左折化の表示板は、渋滞緩和など交通の円滑化を目的に設置されていますが、設置されている箇所が少なく、一般に認知度も低いようですので、見落とさないように注意しましょう。また、一方通行の標識は、矢印の示す方向の反対方向に通行できないことがこの標識の意味ですが、この標識の交通規制の対象は車ですので、自動車、原動機付き自転車、軽車両がこの交通ルールに従わなければなりません。そしてよくあるケースが、この一方通行の標識に軽車両を除くの補助標識がついていることがあります。もちろんこの場合は、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車も一方通行の交通規制に従う必要はありませんので、反対方向も通行することができます。さらにこの標識とよく似た意味の分かりづらい標識があります。それは、特定小型原動機付き自転車一方通行の標識です。この標識は、特例特定小型原動機付き自転車や自転車で歩道を通行できる場合や、特定小型原動機付き自転車や自転車で自転車道を通行する場合に、標識の矢印の示す方向の反対方向には通行できないことを示しています。これは、本来これらの車が歩道を通行できる場合や自転車道を通行する場合には、どちらの方向へも通行することができますが、
交通機能の効率化や安全性の向上のために通行する方向を規制するための標識です。問題13。進路変更をしようとするときは、あらかじめバックミラーなどで安全を確認してから合図をしなければならない。答えは○です。合図の時期や安全確認については、交通の方法に関する教則に、車の運転者は進路変更や右左折、展開交代などをしようとするときは、あらかじめ安全を確かめてから合図をし、これらの行為が終わるまで合図を続けなければならないと記されています。もちろん、自動車教習所などに使われている学科教本にも同じ内容が記されています。つまり、進路変更などをしようとするときは、安全を確認してから合図をします。これは、後方などの安全を確認しないで合図をしようとしても、明らかに速い速度で近づいてくる車にとっては、進路を譲ることは困難であり、事故を誘発する恐れがあるかもしれないためです。そのため、周囲の交通に危険を与えたり迷惑をかけないように、安全で円滑な進路変更をするための予備行動として、あらかじめ安全を確かめてから合図をすることは大切なことです。そのようなことから、進路変更をする場合の基本行動として、あらかじめ周囲や前方、後方の安全を確かめてから合図をして、合図を伝えた車の反応を見るために、もう一度安全を確かめてから行動するようにします。なお、運転の練習は、簡単な操作から順を追って複雑な操作に移るので、練習の初めのうちは覚えやすいように、最初の確認を省いて進めることがあるので、学科の知識として、それと間違えないように正しい手順として覚えておきましょう。問題14。オートマチック車の運転中、停止時間が長くなりそうな時は、ブレーキペダルだけでなく、チェンジレバーをニュートラルに入れ、ハンドブレーキもかけておいた方が良い。答えは○です。オートマチック車を運転中、交差点などで停止した時は、必ずブレーキペダルをしっかり踏んでおき、念のためハンドブレーキもかけておきましょう。停止中は、うっかりとしていてクリープ現象などで前の車に衝突させないように注意が必要です。またブレーキペダルを踏んでおくと後続車に停止していることがわかるので追突事故の防止に役立ちます。そして信号待ちや渋滞などで停止時間が長くなりそうな時はチェンジレバーをニュートラルに入れておきましょう。チェンジレバーの位置をニュートラルに入れておくとクリープ現象が起きないので、うっかりとしていて前の車に衝突させてしまうリスクを小さくできます。問題15。交差点とその手前から30メートル以内の場所では、優先道路を通行している場合を除き、自動車や一般原動機付き自転車を追い越してはならない。答えは○です。交差点とその手前から30メートル以内の場所は追い越しを禁止する場所です。この場所では車は自動車や一般原動機付き自転車を追い越すため進路を変えたりその横を通り過ぎたりしてはいけません。交差点で追い越しをしようとすると交差道路を通行している車や歩行者を前車の死角で見落とす恐れがあったり、右折しようとする前の車と衝突する恐れがあるなど、他の交通と衝突が起きやすい大変危険な場所なので、追い越しをしてはいけません。ただし、中央線が交差点の中まで引いてある場合など、優先道路を通行しているときは、追い越しをすることができます。優先道路とは、このように交差点の中まで中央線や車両通行帯の表示のある道路や優先道路の標識のある道路を言います。なお、たとえ追い越しを禁止する場所であっても、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越すことは禁止されていません。問題16。黄色の灯火の矢印の信号に対面する自動車は、他の交通に注意して矢印の方向に進むことができる。答えは×です。黄色の灯火の矢印の信号は路面電車に対する信号で、路面電車は矢印の方向に進むことができますが、車や
歩行者と遠隔操作型小型車は進むことができません。車が進むことができる矢印の信号は青色の灯火の矢印で、右向きの矢印の場合は展開することもできます。ただし、右向きの矢印の場合には、特定小型原動機付き自転車や軽車両、2段階の右折方法をしなければならない一般原動機付き自転車は進むことができません。問題17。住宅街を走行しているとき、見通しの利かない路地に近づいたので、警音機を鳴らし、車の接近を知らせて通過した。答えは×です。この問題は、警音機を使用する場合について問われています。車の運転者は、警笛鳴らせの標識のあるときや、警笛区間の標識があるときは鳴らさなければなりませんが、それ以外の場合は、みだりに鳴らしてはいけません。ただし、危険を避けるためやむを得ない場合は、警音機を鳴らすことができます。そしてこの問題の場合、見通しの利かない路地に気づいていながら、その危険に備えて運転することなく、他の交通に事故を回避するための行動を期待して警音機を鳴らしているため、危険を避けるためのやむを得ない場合には当たらないので、警音機を鳴らしてはいけません。住宅街などの見通しの利かない路地に近づくときは、歩行者や他の車との衝突事故に備えて十分な安全確認ができるように、速度を落としたり、場合によっては一時停止をして他の交通に道を譲ることも必要です。それでも急な飛び出しなどの危険が発生し、衝突の恐れが生じたときは、やむを得ない場合として警音機を使用することができます。このように、やむを得ない場合として警音機を使用できる場合は、危険に備えた運転をしていても、急に飛び出してくる人がある場合や、予測できない交通の動きがあった場合に、ブレーキ操作だけでは間に合わず、警音機を使用する以外に事故を避ける方法がないような場合です。問題18。一般原動機付き自転車は交通整理が行われており、3車線以上の道路のある交差点や右折方法2段階の標識のある道路の交差点では2段階右折をしなければならない。答えは○です。一般原動機付き自転車の右折方法は、自動車と同じ方法の小回り右折をしなければならない場合と、2段階右折をしなければならない場合があるので、その要点を覚えておきましょう。2段階右折をしなければならない場合は、一般原動機付き自転車の右折方法、2段階の標識のある交通整理の行われている交差点や、車両通行帯が3つ以上ある道路の交通整理が行われている交差点を右折する場合です。つまり、信号機などがあって2段階右折をしなければならない標識があるか、信号機などがあって3車線以上ある道路の交差点では2段階右折をしなければなりません。そして、その他の場合は、自動車と同じ小回り右折をします。小回り右折をしなければならない場合は、交通整理が行われていない交差点を右折する場合や、交通整理が行われていても、車両通行帯が2車線以下の道路の交差点を右折する場合、交通整理が行われていて、車両通行帯が3車線以上の交差点でも、2段階右折禁止の標識がある道路の交差点を右折する場合です。これらの交差点では、小回り右折をしなければなりません。なお、2段階右折をしなければならない交差点でも、信号機が赤や黄色の点滅信号に変わったときは、交通整理の行われていない交差点になるので、小回り右折をしなければなりません。交通量の少なくなる夜間に、このように点滅信号に変わることもあります。また、2段階右折をしなければならない交差点で右折するときに、右向きの青色の矢印が点灯したときは、右折を始めることはできません。この場合、青信号になるか、直進ができる青色の矢印が点灯するまで待たなければなりません。ちなみに、特定小型原動機付き自転車で右折するときは、自転車と同じ交通ルールなので、どのような交差点でも2段階右折をしなければなりません。2段階右折の交通ルールについては、こちらの動画でも解説していますのでご参考にしてくださいね。問題19。原動機付き自転車を追い越そうとしている
普通自動車を追い越した。答えは○です。この問題は二重追い越しの禁止になる場合か禁止にならない場合かを問われています。二重追い越しの禁止になる場合は、前の車が自動車を追い越そうとしているときに、それらの前の車の追い越しを始める場合です。ここで重要なポイントは、最初に追い越そうとしている前の車は、車として定義されているので、自動車、原動機付き自転車、軽車両のすべての車が含まれていますが、その車に追い越されようとしている車は、自動車として定義されているので、自動車に限定されている点です。そのため、前の車の種類に関係なく、最初に追い越されようとしている車が原動機付き自転車や軽車両の時は、二重追い越しの禁止にならない場合なので、それらの車の追い越しを始めることができます。問題20。安全地帯のない停留所に止まっている路面電車に追いついた時、乗り降りする人がいても、路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔が取れるときは、徐行して通過できる。答えは×です。安全地帯のない停留所に止まっている路面電車に追いついたときに、乗り降りする人や道路を横断する人がいるときは、たとえ路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔が取れるときでも、進むことはできません。乗り降りする人や道路を横断する人がいなくなるまで、路面電車の後方で停止して待たなければなりません。車は停留所に止まっている路面電車に追いついたときは、原則として乗り降りする人や道路を横断する人がいなくなるまで、路面電車の後方で停止して待たなければなりません。ただし、例外として、徐行して進むことができる場合が2つあります。1つは、安全地帯のない停留所で乗り降りする人がいないときは、路面電車との間に 1.5 メートル以上の間隔が取れるときに、徐行して進むことができます。もう一つは、停留所に乗り降りする人のために設けられた安全地帯がある場合です。この場合は乗り降りする人がいてもいなくても徐行して進むことができます。問題21。同一方向に2つの車両通行帯がある道路では、速度に応じて通行帯が定められ、速い車が右側の通行帯を、遅い車が左側の通行帯を通行する。答えは×です。車は同じ方向に2つの車両通行帯があるときは、左側の車両通行帯を通行しなければなりません。右側の車両通行帯は追い越しなどのために開けておきます。また、3つ以上の車両通行帯のある場合と間違わないようにしましょう。同じ方向に3つ以上の車両通行帯があるときは、自動車は最も右側の車両通行帯は追い越しなどのために開けておき、その他の通行帯を通行することができます。この場合、速度の遅い車が最も左側の車両通行帯を通行します。そして速度が速くなるにつれて順次右側よりの車両通行帯を通行します。問題22。踏切で車が故障して動かなくなったときは、車の移動を最優先に行い、その後で踏切支障放置装置などで列車の運転士に知らせると良い。答えは×です。踏切で車が動かなくなったときは、一刻も早く列車の運転士などに知らせるとともに、車を踏切の外に移動させなければなりません。列車の運転士などに知らせる方法は、警報器のある踏切では、踏切支障放置装置、いわゆる非常ボタンを押して知らせます。警報器のないところでは、携帯している発煙筒を使って列車に分かるように知らせます。警報器も発煙筒もないときは、煙の出やすいものを燃やして知らせます。そして、列車の運転士などに知らせた後は、近くの人に押してもらったり、他の車に引っ張ってもらうなどして、速やかに車を踏切の外に移動させなければなりません。つまり、踏切で車が動かなくなったときは、列車の運転士などに知らせることを最優先に行い、その後で車を踏切の外に移動させます。問題23。追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止の標識のあるところでも、
道路の中央から右側部分にはみ出さなければ追い越してもよい。答えは丸です。この標識は追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止で、同じ意味の表示がこの黄色の中央線です。この標識や表示のあるところでは、道路の右側部分にはみ出して追い越しをすることはできませんが、はみ出さなければ追い越しをすることができます。この標識や表示の意味で特に覚えておきたい点は、追い越しをすることそのものを禁止しているのではなくて、右側にはみ出して追い越しをする場合の対向車と衝突する危険防止のためのものなので、前の車の種類に関係なく禁止です。つまり追い越しをされる車の種類に関係なく、はみ出して追い越しをすることが禁止されています。そのため、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越す場合であっても、中央線などをはみ出して追い越しをすることはできません。それに対して、この標識と間違いやすい標識は、追い越し禁止の標識です。追い越し禁止の標識は、追い越しのための右側部分はみ出し通行禁止と同じ標識に、追い越し禁止の補助標識がついているものです。この追い越し禁止の標識は、追い越しに伴う危険を防止するためのものなので、追い越しそのものを禁止しています。そのため、道路の中央から右の部分にはみ出しても、はみ出さなくても追い越しが禁止されています。ただし、前の車が小さく遅いもので、前方の見通しにそれほど影響を与えないもの、つまり、前の車が自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車は禁止の対象から除外されているので、追い越しをすることができます。このことはその他の追い越しを禁止する場所でも同じで、例えば、道路の曲がり角付近や上り坂の頂上付近、勾配の急な下り坂やトンネルなどでも、自転車などの軽車両や特定小型原動機付き自転車を追い越すことができます。問題24。警察官が手信号で腕を垂直に上げているとき、その警察官に対面する交通は、黄色の灯火の信号と同じ意味を示している。答えは×です。警察官などが手信号で腕を垂直に上げているときに、その警察官などの身体の正面に対面する交通は赤色の信号と同じ意味を表しています。黄色の意味を表す手信号は、警察官などが腕を垂直に上げているときに、その警察官などの身体の正面に並行する交通が黄色の信号と同じ意味を表しています。なお、警察官などの身体の正面に対面する交通は、警察官などが手信号で腕を垂直に上げていても、横に水平に上げていても、どちらも赤色の灯火の信号と同じ意味を表しています。問題25。路線バスなどの優先通行帯を通行しているとき、路線バスが接近してきたが、交通量が少なく、いつでもその通行帯から出ることができると思い、そのまま通行した。答えは×です。路線バス等優先通行帯は、路線バスなど以外の自動車もその通行帯を通行することができますが、右左折をする場合や工事をしている場合、その他の事情によりやむを得ない場合以外は、路線バスなどが円滑に通行できるように、路線バスなどが近づいてきたときは、速やかにその通行帯から出なければなりません。また、交通が混雑していて、路線バスなどが近づいてきても、路線バス等優先通行帯から出られなくなる恐れがあるときは、初めからその通行帯を通行してはいけません。なお、小型特殊自動車や原動機付き自転車、軽車両は、路線バス等優先通行帯に指定されている、最も左側の車両通行帯を通行しているときに、路線バスなどが近づいてきたり、交通が混雑しているときでも、この通行帯を通行できます。またこの通行帯から出る必要もありません。これらの車は、車両通行帯のある道路では、最も左側の通行帯を通行しなければならないことが定められているからです。最後にもう一点付け加えると、路線バスなどとは、路線バスと通学通園バスなどを言います。問題26。
前方の交差点を左折しようとするときは、左折する直前に道路の左端によって左折すると良い。答えは×です。この問題は車の左折方法の左端に寄せる時期について問われています。原則として車が左折しようとするときは、あらかじめその前からできるだけ道路の左端により交差点の側端に沿って徐行しながら進まなければなりません。つまり直前で寄せるのではなく、あらかじめその前からできるだけ左端に寄せなければなりません。これは左折するときに交差点の直前で左端に寄せようとしても、すでに二輪車などが左側方を通行しているときなどは寄せることができなかったり、衝突の恐れがあったりします。また後続車の通行を妨げることになるかもしれません。そのため、その車の左側を通行しようとする他の車との衝突を防いだり、直進などをしようとする後続車の正常な通行を妨げないように、交通状況に応じてあらかじめその前から左端に寄せることが定められています。そして、できるだけ道路の左端に寄ることとは、通行している道路の交通状況や路面の状態、車両の大きさなどによる特性に応じて可能な限りという意味で、道路工事をしている場合や障害物がある場合などは、安全な通行に支障をきたさない程度に寄せるようにします。問題27。普通免許を受けると、普通自動車の他に、普通自動二輪車、小型特殊自動車、一般原動機付き自転車を運転することができる。答えは×です。普通免許を受けても、普通自動二輪車を運転することはできません。普通免許で運転することができる車は、普通自動車、小型特殊自動車、一般原動機付き自転車です。普通自動二輪車を運転するためには、大型二輪免許か普通二輪免許を受けなければなりません。なお、特定小型原動機付き自転車の運転には、運転免許を受ける必要はありません。ただし、運転するためには年齢制限があって、16歳以上の人でないと運転することはできません。問題28。前方の信号が青色の時は、すべての車や路面電車は直進し、左折し、右折することができる。答えは×です。前方の信号が青色の時は、自動車や一般原動機付き自転車、路面電車は直進、左折、右折することができます。しかし、特定小型原動機付き自転車と軽車両は右折することができません。特定原付と軽車両は直進と左折をすることはできますが、右折をするときは2段階右折をしなければなりません。また、一般原動機付き自転車も2段階右折をしなければならない交差点では、前方の信号が青色でも右折をすることができません。したがって、特定原付や軽車両と一般原動機付き自転車も2段階右折をしなければならない交差点では、前方の信号が青色でも右折をすることができません。なお、軽車両とは、自転車や荷車、リアカーなどを言います。そして特定小型原動機付き自転車とは、いわゆる電動キックボードなどの車体のうち、法令で定められた基準に当てはまるものを言います。また、そのうち歩道などを通行できるものとして法令で定められた基準を満たすものを、特例特定小型原動機付き自転車と言います。問題29。道路の曲がり角付近でも見通しの良いところでは徐行しなくても良い。答えは×です。道路の曲がり角付近は見通しの良い悪いに関係なく、通常の速度での通行は危険を伴うため、徐行して通行しなければならない場所に定められています。なお、曲がり角とは、一般的に道路が直角かこれに近い急角度に曲がっている道路の形状を言います。また、道路の曲がり角付近は追い越しを禁止する場所にも定められています。問題30。勾配の急な上り坂や下り坂は徐行しなければならない。答えは×です。勾配の急な坂は
下り坂は徐行すべき場所ですが、上り坂は徐行すべき場所ではありません。勾配の急な下り坂は平坦な道路と比べると同じ速度でも制動距離が伸びたり安全に停止できないこともあるので、徐行すべき場所に定められています。そして勾配の急な上り坂は徐行場所ではありませんが、上り坂の頂上付近は徐行すべき場所に定められています。上り坂の頂上付近は前方の見通しが効かないことがあるので、この先に停車している車や歩行者の通行に備えて徐行しなければなりません。また、この上り坂の頂上付近は坂の勾配の度合いに関係なく、単に上り坂の頂上付近が徐行すべき場所に定められています。なお、勾配の急な坂とは、一般に坂の傾斜の度合いが100メートルにつき10メートル以上上がったり下がったりする坂を言います。別の言い方で、傾斜の度合いが 10% 以上の坂とも言います。これが勾配の急な坂を表す標識で、こちらが下り急勾配ありの警戒標識です。問題31。交通整理の行われていない交差点では、優先道路を通行している場合を除いて、交差道路が明らかに広いときは徐行しなければならないが、見通しの良い場合は徐行しないで通行することができる。答えは×です。交通整理の行われていない交差点を通行するときに、優先道路を通行している場合を除いて、交差する道路の道幅が明らかに広いときは、見通しの良い悪いに関係なく徐行しなければなりません。交通整理の行われていない交差点の通行方法をもう一度整理してみましょう。最初に、交通整理の行われていない交差点とは、信号機の表示する信号や警察官などの手信号により、交差点に入る交通の調整が行われていない交差点で、歩行者や車などが交通ルールに基づいて、それぞれの優先判断によって通行する交差点を言います。例えば、信号機などのない交差点はもちろんですが、信号機が黄色や赤色の点滅信号の時や、信号機が故障している場合も、交通整理の行われていない交差点になります。そして、このような交通整理が行われていない交差点を通行するときは、交差道路の道幅が明らかに広いときや、交差道路が優先道路であるときも、徐行するとともに、交差道路を通行する車や路面電車を妨げてはいけません。ここで大切なポイントは、この場合の徐行義務は、見通しの良い悪いに関係なく、交差道路を通行する車があってもなくても、徐行して通行しなければならないことです。なぜなら、このような交差道路を通行する車や路面電車を妨げてはいけない原則があるので、たとえ見通しが良くても、速度が速いと判断を誤る恐れがあったり、交差道路を通行する車などに不安を与えることになるからです。この問題を考えるときに混乱しやすいのが類似した法令に、徐行すべき場所としての左右の見通しの利かない交差点があります。左右の見通しの利かない交差点を通行するときは、交通整理の行われている場合や優先道路を通行している場合を除いて、徐行しなければなりませんが、言い換えると、左右の見通しの良い交差点は、徐行しないで通行することができます。その法令とうっかりと間違えやすいですが、左右の見通しの利かない交差点を通行するときに徐行しなければならない理由は、交差道路の交通状況が見えないので、その危険に備えるためであって、交差道路が優先道路や明らかに道幅の広い道路という理由のための徐行義務ではありません。そのため、左右の見通しの利かない交差点では、優先道路を通行している場合などの例外を除いて、その交差点に入るすべての車が徐行しなければなりません。それに対して交差点に入るときに、交差道路が優先道路である場合や明らかに道幅が広い場合に徐行しなければならない理由は、その交差道路を通行する車や路面電車の通行を妨げてはいけないという定めによるものです。つまり、それぞれ徐行しなければならない場合と、徐行しなければならない場所の別の徐行義務の定めであることを間違えないようにしましょう。もちろん実際の運転では、見通しの悪い交差点や交差道路が優先道路である場合など、複雑な交通環境が多いので、複数の法令を総合的に解釈して判断する必要があります。
なお、最後にもう一つ付け加えると、たとえ交差道路の道幅が明らかに広い場合でも、通行している道路の中央線の表示が交差点の中まである場合、つまり優先道路を通行している場合は、徐行義務はありません。道幅が広い道路と優先道路が交わる交差点では、道幅が広い道路を通行する車が徐行するとともに、優先道路を通行する車の通行を妨げてはいけません。そして優先道路を通行する車は、道幅が狭い場合でも徐行しないで通行することができます。新しく広い道路が建設された場合などに、一時的にこのようなケースになることがあります。このような交差点では、広い道路を通行している運転者は、優先道路を通行しているものと思い込んでいることがあるので、優先判断を誤りやすく、交差点事故が起きやすいので注意が必要です。問題32。歩行者や自転車や特定小型原動機付き自転車のそばを通るときは、安全な間隔があっても必ず徐行しなければならない。答えは×です。車が歩行者のそばを通行するときは、原則として歩行者との間に安全な間隔を空けて通行しなければなりません。また、道路が狭かったり障害物がある場合など、歩行者との間に安全な間隔を空けることができないときには、徐行して通行しなければならないことが法令で定められています。つまり、歩行者のそばを通るときに徐行をしなければならない場合は、歩行者との間に安全な間隔を空けることができない場合であって、安全な間隔を空けることができるときは、徐行しないで通行することができます。そしてこのような歩行者のそばを通るときに安全な間隔を空けたり徐行しなければならない運転は、特定原付や自転車のそばを通るときも同じです。特定原付や自転車のふらつきなどを予測して、安全な間隔を空けるか徐行しなければなりません。なお、この場合の安全な間隔とは、車の速度にもよりますが、確率的に何メートルということではありません。歩行者などが急に道路を横断しようとするような予測できない行動があっても、歩行者などに危険を与えないように余裕のある回避行動が取れる間隔や速度を言います。もちろん、歩行者などが歩道や路側帯を通行している場合であっても、安全な間隔を空けるか徐行しなければなりません。さらに補足すると、歩行者の中でも保護者などが付き添っていない子どもが歩いている場合や、身体障害者用の車で通行している人や、目の不自由な人など体の不自由な人などが通行しているときは、特に注意して通行しなければなりません。車の運転者は安全な間隔を空けているつもりであっても、そのような歩行者にとっては車が近づくと不安を感じるものです。そのため、安全な間隔を空けることができる場合であっても、一時停止か徐行をしてこれらの人が安全に通行できるようにしなければなりません。問題33。普通二輪免許を受けると、エンジンの総排気量が 500cc の自動二輪車を運転することができる。答えは×です。普通二輪免許を受けた人が運転することができる二輪車のエンジンの総排気量は 400cc までです。エンジンの総排気量が 50cc を超え 400cc 以下が普通自動二輪車なので、総排気量 500cc の自動二輪車は運転することができません。総排気量 400cc を超える自動二輪車を運転するときは、大型二輪免許を受けなければなりません。問題34。バス専用通行帯が一番左側の車両通行帯に設けられている時でも、小型特殊自動車、原動機付き自転車、軽車両は原則としてその一番左側の車両通行帯を通行しなければならない。答えは○です。バス専用通行帯を通行してはいけない車の種類から、小型特殊自動車や原動機付き自転車、軽車両は除かれています。つまり、バス専用通行帯であっても、小型特殊自動車や原動機付き自転車、軽車両はいつでも通行することができます。また、車両通行帯のある道路を小型特殊自動車や原動機付き自転車、軽車両で通行するときは、
右折するときや工事などでやむを得ないときを除いて、安全性や他の交通の円滑な通行のために、一番左側の通行帯を通行しなければならないことが定められています。そのようなことから、バス専用通行帯が車両通行帯のある道路の一番左側の通行帯に設けられている時でも、小型特殊自動車や原動機付き自転車、軽車両は一番左側の通行帯を通行しなければなりません。問題35。自動二輪車を押して歩くときは歩行者として扱われるので、歩道や路側帯を通行することができる。答えは○です。大型自動二輪車や普通自動二輪車などを押して歩いているときは歩行者として扱われるので、歩道や路側帯を通行することができます。しかし、エンジンをかけているときや側車のついているもの、他の車を牽引しているものは、押して歩いていても歩行者として扱われませんので、歩道などを通行することができません。その他、形状は車でも交通ルールで歩行者として扱われる場合は、次のものがあります。移動用小型車で通行している人、身体障害者用の車で通行している人、遠隔操作を行わないで遠隔操作型小型車を通行させている人、そして子供用の車や手押し車、乳母車などを使用して通行している人などがあります。なお、これらのものは歩行者として扱われるので、歩行者の通行方法に従って通行しなければなりません。歩行者の通行するところは、車道を横断するときや道路工事などの場合を除いて、歩道や路側帯のある道路では歩道や路側帯を通行します。この場合、どちらの方向でも通行することができます。ただし、歩道や路側帯のない道路では、道路の右端を通行します。左側を通行してはいけません。問題36。追い越されるときに、後方から近づいてきた車が自分の車より法定最高速度の低い車であれば、進路を譲らなくてもよい。答えは×です。この問題は、他の車に追い越される時の義務について問われています。法令では、後方から追いついてきた車に追い越されるときは、車両通行帯のない道路で、追い越しに十分なスペースがない場合は、できるだけ道路の左端により進路を譲らなければなりません。また、その車の追い越しが終わるまで速度を上げてはいけないと記されています。そして、このような追い越される時の義務は、後方から追いついた車が法定最高速度の高い車はもちろん、同じ車か低い車であっても、その車より遅い速度で運転しようとする時も、進路を譲らなければなりません。この問題から想定される交通状況としては、荷物を満載した貨物車が急勾配の坂道を登っている時に、後方から一般原動機付き自転車が近づいていくようなことはあるかもしれませんが、法改正や交通環境の整備、車両性能の向上などから一般的に稀な交通状況と言えるかもしれません。問題37。路側帯や歩道のない道路では、路端から 0.5 メートルの部分である路肩にはみ出して通行してはいけない。答えは○です。自動車は歩道や路側帯のない道路を通行するときに、路肩に車輪がはみ出して通行してはいけません。ただし、大型自動二輪車や普通自動二輪車は除かれています。路肩とは、動画の道路のように歩道や路側帯のない道路で、道路の中央部が舗装され、その両端に未舗装部分が残されている道路があります。このような道路の端の部分を路肩と言いますが、この部分は一見して明らかでないことがあるので、道路の端から 0.5 メートルの部分を路肩とされています。この路肩は脆く崩れやすいため、道路の崩壊を防ぐために二輪を除く自動車は通行してはいけません。また、四輪の自動車と比べると比較的軽い二輪の自動車や原付と自転車も通行が禁止されていませんが、できるだけ通行しないようにしましょう。問題38。二輪車で後輪ブレーキをかけるときは、つま先ではなくかかとでブレーキペダルを踏むようにする。答えは
×です。後輪ブレーキをブレーキペダルにより操作するタイプの二輪車のブレーキのかけ方は、かかとでブレーキペダルを操作するのは正しい操作ではありません。ステップに土踏まずを乗せ、右足の親指の付け根あたりでブレーキペダルを踏みます。かかとではブレーキの調節がうまくできず、適切な運転姿勢も保てません。二輪車に乗車する時の足の正しい運転姿勢は、カーブを曲がる時に車体が傾くので、足を負傷したりわずかな衝撃などでステップから足が外れたりしないように、また緊急時に素早く正しい制動操作ができるように、ステップに土踏まずを乗せ、つま先を前方に向けて足の裏を水平にして、右足はブレーキペダルの上に、左足はチェンジペダルの上になるようにします。問題39。横断歩道や自転車横断帯に近づいたとき、横断する人や自転車がいないことが明らかなときは、速度を落としたり一時停止しないで通行することができる。答えは○です。横断歩道や自転車横断帯に近づいたときに、横断する人や自転車がいないことが明らかなときは、そのまま進むことができます。徐行や一時停止の必要はありません。そして横断する人などがいないことが明らかな時とは、横断歩道などとその周辺が十分に見渡すことができる場所で、その付近に横断しようとする歩行者などが見当たらないような時や、赤信号で歩行者が信号待ちのため横断できない場合を言います。横断歩道などに近づいた時のその他の場合として、横断する人や自転車がいるかいないか明らかでない時は、横断歩道などの手前で停止できるように速度を落として進まなければなりません。横断する人などがいるかいないか明らかでない時とは、横断歩道などの近くに歩行者などが通行していても横断するかどうか判断がつかない場合や、建物などのため歩行者などの様子がよく見えないような場合です。そして歩行者などが横断している時や横断しようとしている時は、横断歩道などの手前で一時停止をして歩行者などに道を譲らなければなりません。問題40。車に重い荷物を積んでいるときは、荷物の重さでブレーキの利きが良くなり、制動距離が短くなる。答えは×です。運転者が危険を感じてから完全に停止するまでに必要な距離は、危険を感じてからブレーキが効き始めるまでの間に車が走る空走距離と、ブレーキが効き始めてから停止するまでの間に車が走る制動距離に分けられています。そしてこの制動距離は、一般的に重い荷物を積んでいる場合、その荷物が重ければ重いほど制動距離が長くなります。制動操作をすると、タイヤと路面の摩擦力やブレーキ自体の摩擦力で停止させようとする力が起きますが、重い荷物を積んでいるときは、車自体の重量が大きくなり、動き続けようとする力の方が強くなるので、制動距離が長くなります。また制動距離は、荷物の重さだけではなく、その積み方によっては車の重心が変わるので、制動させようとする力を低下させたり、路面が雨で濡れていたり、雪道などのように滑りやすい路面やタイヤがすり減っている時などは、制動させようとするための摩擦力が小さくなるので、制動距離が長くなることがあります。問題41。盲導犬を連れた人が歩いているそばを通るときは、一時停止か徐行をしなければならない。答えは○です。歩行者のそばを通行するときは、歩行者との間に安全な間隔を空けるか、安全な間隔を空けることができないときは、徐行して通行しなければならないことが定められています。これは、安全な間隔を空けて通行することができるときは、徐行の必要はありませんが、安全な間隔を空けることができないときには、徐行して通行しなければならないことを表しています。しかし、この歩行者が盲導犬を連れていたり、白か黄色の杖を持って歩いていたり、身体障害者用の車で通行している人など、体の不自由な人や子供が一人で歩いている場合などは、これらの人が自ら事故を避けるような安全な行動が取れるとは限りません。そのため、安全な間隔を空けて通行したり、一時停止か徐行もして、
これらの人が安全に通行できるように特に注意して通行しなければなりません。なお、子供が一人で歩いている場合とは、保護者などが付き添っていない場合という意味なので、子供が複数人いる時でも、近くに保護者などの付き添いがなければ、一人で歩いている場合にあたります。問題42。道路に面した場所に出入りするため、歩道や路側帯を横切るとき、歩行者がいるときは一時停止しなければならないが、いなければ徐行で横切ることができる。答えは×です。道路に面した場所に出入りするため、歩道や路側帯を横切るときは、その横切ろうとする直前で一時停止するとともに、歩行者の通行を妨げてはいけません。この場合、歩行者の通行妨害をしないように確実に安全を確認するために、歩行者がいてもいなくても歩道などを横切る直前で一時停止することが義務付けられています。また、0.75 メートルを超える幅の路側帯の中に入って駐停車する場合も、その中に入ろうとする直前で一時停止するとともに、歩行者の通行を妨げてはいけません。問題43。車両通行帯のある道路で緊急自動車が近づいてきたとき、近くに交差点がなかったので、一時停止しないで、左端のバス専用通行帯に入って進路を譲った。答えは○です。近くに交差点のない道路で緊急自動車が近づいてきたときは、一時停止しないで道を譲ることができます。またこの場合、道路の左側によって進路を譲らなければならないので、たとえ左側の通行帯がバス専用通行帯であっても、緊急自動車に道を譲るときは、その中に入って譲ることができます。その他、右左折をするときや工事でやむを得ないときも、バス専用通行帯を通行することができます。なお、緊急自動車とは、消防用自動車、救急用自動車、パトロールカーなどで、サイレンを鳴らし、赤色のランプをつけて緊急用務のための運転をしている車です。ただし、パトロールカーはサイレンを鳴らさない場合もあります。問題44。準中型免許を受けて1年が経過していない人は、準中型自動車を運転する場合は初心者マークをつけなければならないが、普通自動車を運転する場合はつけなくてもよい。答えは×です。準中型免許を受けて1年を経過していない初心運転者は、準中型自動車を運転する場合や普通自動車を運転する場合であっても、初心者マークをつけなければなりません。初心者マークは、自分の車はもちろん、友人の車や会社の車、レンタカーを運転する場合もつけなければなりません。そして、マークをつける位置は、車の前と後ろの地上 0.4 メートル以上、1.2 メートル以下の見やすい位置につけます。問題45。車は軌道式内を通行してはいけないが、右左折などのため軌道式内を横切るときや他の車を追い越すときは通行することができる。答えは×です。車は軌道式内では右折や左折などをするために軌道式を横切るときは通行することができますが、追い越しをするための通行はできません。原則として軌道式内を通行することはできませんが、例外として通行することができる場合は次の通りです。左折するとき、右折するとき、横断するとき、展開するときに軌道式を横切るとき、道路工事などをしていたり、道路の幅が狭いので通行できないとき、危険防止のためやむを得ないとき、軌道式内通行下の標識があるとき、このような場合は通行することができます。なお、軌道式内通行下の標識は自動車を対象にしたものなので、この標識のある道路ではすべての自動車が軌道式内を通行することができますが、原付と軽車両は自動車ではないので通行することができません。また、軌道式内を通行できる場合でも、後方から路面電車が近づいてきたときは路面電車の通行を妨げてはいけません。後方から路面電車が近づいてきたときは、
軌道式内から出るか、道路の幅が狭い時など軌道式内から出ることができない時は路面電車から十分な距離を保って通行します。路線バスなどの優先通行帯を通行する場合と交通ルールが違うので、この点を間違えないようにしましょう。なお、軌道式内とは路面電車が通行するために必要な道路の部分です。問題46。標識や表示で指定されていない一般道路での普通貨物自動車の最高速度は時速 60km である。答えは○です。標識や表示によって最高速度が指定されていない道路の最高速度は、高速自動車国道の本線車道や加速車線、減速車線を除いて自動車は時速 60km、一般原動機付き自転車は時速 30km と定められています。これを法定速度と言います。したがって普通貨物自動車に限らず一般道路における自動車の法定最高速度は時速 60km です。ただし故障車などをロープやクレーンなどで牽引するときや一般原動機付き自転車などで他の車を牽引するとき、緊急自動車の最高速度は別の定めになっています。故障車などをロープやクレーンなどで牽引する場合の最高速度は時速 30km。この場合、車両総重量 2000kg 以下の故障車などをその3倍以上の車両総重量の車で牽引するときは時速 40km、総排気量 125cc 以下または定格出力 1.0kW 以下の普通自動二輪車や一般原動機付自転車で他の車を牽引するときは時速 25km。緊急自動車の最高速度は時速 80km です。その他、小型特殊自動車は時速 15km、特定小型原動機付き自転車は時速 20km をそれぞれ超える速度を出せない構造になっています。問題47。徐行とは、車がすぐに停止できるような速度で進むことを言う。答えは○です。徐行とは、車がすぐに停止できるような速度で進むこととして法令に記されています。すぐに停止できるような速度の意味を分かりやすいように、一般にブレーキを操作してからおおむね1メートル以内で止まれるような速度で、おおむね時速 10km 以下の速度で進むこととされています。ただし、同じ速度で走行した場合でも、車の種類や制動能力、積み荷や道路の状態などによりブレーキを操作してから停止するまでの距離は同じではありません。また、道路の広い場合や狭い場合、見通しの関係などによって同じ徐行でも求められる速度は違ってきます。そのようなことから法令では徐行速度を一概に時速何キロとは決められていません。徐行の目的は直前の危険状態に対処してすぐに停止して事故を防止することなので、あくまでも徐行とは具体的な速度そのものを言うのではなく、すぐに停止できる速度で進むことを言います。問題48。この標識のある車両通行帯は交通が混雑していて、この通行帯から出られなくなる恐れがある時でも、路線バスなどが前後に見えない時はそのまま通行できる。答えは×です。この標識は路線バス等優先通行帯です。この標識のある通行帯は路線バスなど以外の自動車もその通行帯を通行することができますが、右左折をする場合や工事をしている場合、その他の事情によりやむを得ない場合以外は路線バスなどが円滑に通行できるように、路線バスなどが近づいてきたときは速やかにその通行帯から出なければなりません。そして交通が混雑していて路線バスなどが近づいてきてもその通行帯から出られなくなる恐れがあるときは、たとえ前後に路線バスなどが見えないときでも初めからその通行帯を通行してはいけません。問題49。横断歩道のない交差点やその付近では横断する歩行者より車が優先である。答えは×です。車は交通整理の行われていない
横断歩道のある場所で歩行者がいるときは、その手前で一時停止するなど、歩行者の安全を守ったり、優先させなければなりません。そして、たとえ横断歩道の設けられていない交差点やその近くであっても、歩行者が横断しているときは、歩行者の通行を妨げてはいけないことが義務付けられています。通行を妨げてはいけないとは、必ずしも一時停止をしなければならないことではなく、速度を落としたり徐行したり、場合によっては一時停止して歩行者の通行を優先させることです。このように、横断歩道のない交差点やその近くを歩行者が横断しているときは、その安全を守り、優先させなければなりません。問題50。車両通行帯のあるトンネルでも、自動車や一般原動機付き自転車を追い越すことはできない。答えは、×です。トンネルは、内壁が運転者に心理的な圧迫を与えたり、視認性の悪さから危険情報を見落としたり、気づき遅れから交通状況の適切な判断を誤る恐れのあることから、自動車や原動機付き自転車の追い越しを禁止する場所として定められています。ただし、安全性を保ちながら円滑な道路交通を機能させるために設けられた車両通行帯のあるトンネルでは、そのような危険の起きる恐れが少なくなることから追い越しが禁止されていません。これで今回の動画は終わりです。最後までご視聴いただきありがとうございます。今回の動画が役立つ情報となりましたら嬉しいです。これからはこのような運転免許関連の学習用動画と並行して爽快なドライブコースの動画も作りたいと思いますので、よろしければご視聴してくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。